影響により、下り北上16時40分発の普通列車の横手行きと、横手行き17時16分発上りの普通列車、北上行き全区間で運休となっております。繰り返しのご案内になります。現在北上線では下りは北上16時40分発普通列車の横手行き並びに横手駅17時16分発普通列車の北上行き、それぞれ北上横手駅間全線で運休となっております。ご利用になられるお客様にはご不便ご迷惑をおかけしております。申し訳ございません。以上 JR 東日本から